コミック版100円のコーラを1000円で売る方法、星2。有名アイドルのコンサートチケットを買って転売しろとか、コーラの売ってない国へ行ってコーラに付加価値をつけて売れとか、富士山の上の自販機だったら1本500円でも売れるだろとか、化粧品を売る会社じゃなくてライフスタイルを提案する会社の方が商品開発に柔軟性が出るよとか、そこら辺のセミナーで親の子守歌よりも出るやつを例題を入れて説明する漫画。この漫画は時代を隔ててから読むと、この漫画で出ている戦略だったりやり方をした会社の経営が傾いたり、商品に価値がなくなったりしているところを例題を交えて理解できるので、万能な回答など存在しないし、この漫画の思想通りにしても必ず成功するわけではないということを客観的に評価できる部分。株式投資でもよく言われることなんだけど、完全ランダムで株を買うのと予測して株を買うのは、素人だと完全ランダムで株を買う方が的中率が高いので、そんな感じでこの本のメソッドに従って行動しても、当てずっぽうで行動しても未来の結果は不確定ってことなので、この漫画だけじゃなくて何らしらの理論やメソッドやマニュアルは役に立つ時もあるけどそうじゃない時もあるということだね。